さあ対する松本康義選手、柴田選手をものの見事に倒してベスト4に上がってきました。さあ勝った方がね、決勝進出ということで、コークドン 1.21、 そして松本康義選手ドン、これドンドンで松本康義選手先行の501スタート。で今大枠選手と黒川選手が対決してます。で勝った方がですね、野毛選手と戦ってという状況で今試合は進んでます。さあ松本選手ですが、松本選手はですね、このフィドオンラインカップをずっと参加してくれてて、ずっと上位に来てる選手で素晴らしいプレイヤーなんですけど、ここまで上位に上がってくるのは初めてですね。うえい、さあエドワーズ選手いいとこつけてますね。いいとこつけてるけどトリプル絡まないっていうようなね状況。松本選手も夜角がいいですね。なんか飛んできそうなあくまでも来そうな角度で刺さる。やっぱいいですね、ファルクス選手も松本選手もいい角度で刺します。10機いくのかな。さあ43ロースコアでここチャンスですね。これ10機いくんでしょうね。隣86、98残り、さあ141残り、松本康義バレル対抗も多分出ると思いますよ。それはもうどのメーカーもやる。あ、来た、ナイスアレンジ。サブ616残り、16残りですね。さあそして18からの10トリプル、もしくは何いくんだろう。56残り、バレル対抗戦はもうそれは各メーカー、そらベストポジション、ベストポジションじゃない、ベストチョイスで来ると思いますよ。さあ8ダブル、うわー、これは痛いミス。10番のトップ、いやー惜しい。でもなんか投げてる感じ見ててフォルク選手って余裕ありますよね。なんかもうビビってないですもん。いやー、うちうち、そしていやー
痛い。だからここのところの向上ですよね、日本選手。ここのところ目指していかないと、ダブルをきっちり決めるっていうね。さあ、さすがです。3本以内で決める。相手に回さない。基本中の基本ですね。これ本当に庄司選手も乗ってますよね、落ち着いてます、試合の感じ見てて。いやー、これ来る感じのね、こう、やかくですもんね、177でしょ、これ。100、400、320。7、あ、何、あ、違う、4だ。さあ、そしてフォルクス。いや、いいとこ刺さってますけどね。60絡まず。さあ、181残りに対して、松本選手、これは大きく削りたいですね。180。柔らかく投げる。もう一本60。ナイス、ナイスワンフォーディー。さあ、130、20から。もう一本。60絡んだ。そしてブル。ああ、ラッキー。さあ、101残り。これは60からいくのかな？ですよね。81の57、トリプル絡んだら12ダブル。ああ、打ち。まった。いやー、強い。これはさすが。強い。フォルクス、庄司、エドワード、ちょっと物が違う感じがしますね。さあ、そして松本泰義の先攻の501。まあ言うなればね、このファルクス・ショージ・エドワード、本当に彗星のようにね、現れた選手なんですけど、まあよく知ってますけどね、パーフェクトでずっと投げてたんで。で、ファルクス・ショージ・エドワードってずっと、フルネームずっと連呼してたんですけどね、案外受けてたんですけど、誰それみたいな感じでね。彗星のように現れた選手で、そうですね、2回戦。ワールド、ちょっともうそこはもう本当に、だからどのくらいの差があるんでしょうね、日本と。サッ
よりは全然差が大きいですね。うん、サッカーより大きい。バスケット、うん、バスケットぐらいはあるんじゃないですかね。うん、野球大リーグよりは、うん、だいぶ差がありますね、世界との差は。バスケットと今の日本ぐらい、まあでもね、あの B リーグがあって、これから上手い選手も出てくるでしょうから、バスケット以上かな。まあまあちょっとそんな感じでしょうね、今はちょっと想定できない感じぐらい世界との差はあります。さあ、まあこれから縮めていく、いきますよ、はい。でもう賞金もまたこれからどんどん上がるみたいなんで、 PDC は、ジャパニーズドリーム目指して頑張ってもらいましょうよ。さあ170残り20、うー、隣19いくのか、決めるね。こういう打ち替えうまいっすよね、20から19の打ち替えが。20トリプル決まらずね。さあ18トリプル、あ、ブル行くんだ、あ、さすが、あったー、ナイストライ。なんかもうほんとリズムがすごい。さあ来ました、2-1 で松本選手が一矢報いて、さあこれからですね、勝負はこれから。うん、このなんか本当打ち替えがうまい、19も決めるし18も決めるしって感じですね。さあそして松本選手、やったー、惜しい、ナイスグループしてますけどね、下行くんですよね。で18行くのか、17、うん、18、こんな簡単にね、本当枠にトリプル近辺に行くのが羨ましいですね。さあそしてナイチ、これもねいい感じで刺さってますけどね。はい、うまい、97で上がり目出してきました、トルクス・エドワード。さあそして松本泰吉選手、うーん、上がり目出せず。さあ153残り下、そして19に打ち返る、そして18、いやー、ナイスだ、ここもうまい、打ち返がうまい。ああ、これで上がり目がないのでね、もう一本きたー、60残り持ってきた。さあトップダブル、いやー、うまいわ、いやー、3-1で決勝進出、ファルクス庄司、エドワード、3-1です。